ってしまった。ティッシュ箱選択しました。話題の勝ちテクを素晴らしく検証中。こんな状態でも慌てないのがポイント。ちゃんと全部復活できたよ。濡れてると紙くずが服に絡みついて全然取れないし、洗濯槽の中も見て紙だらけでほんと絶望しすぎて放置してたら乾き始めて髪がポロポロ自然に取れてきた。いつもは部屋干し派だけど今日は髪を落としながら外干し。その後洗濯槽は空っぽの状態で水だけで2回すすぐよ。紙ゴミはその都度取ったら無事元通り。乾いた洗濯物はコロコロ必須だったけど意外と自然に髪が落ちてくれて助かった。だからみんなもやらかしても慌てなくて大丈夫。焦って余計なことしないのがコツ。絶望の時間味わって OK。 みんなの洗濯やらかし事件もぜひ教えて。